俺とタイムどうしてくればいい？じゃあ後ろで雰囲気作ってくれ。いやいや、自分の携帯で撮影してよ。なんで俺がどういうこと？じゃなくて、おかしいだろ。歌わないからどうしようかな。どうする？ポジショニングしようか。ちょっとそこら辺。僕たちですね、そう楽器もね自分たちでやったりするんで、今日はちょっとダンスボーカル見に来たと思ったら楽器も出てきて変な感じだと思うんですけど、ちょっとこの夏にぴったりな一曲をカバー曲なんですけど持ってきましたんでね。いいね。いいよ、もう撮影開始していいよ。なんかいいですね。海辺でなんかこの楽器の時のなんかエモいですね。いいね。かっこよくないそのギター？何それ？めっちゃかっこいいやん。皆さん今日は僕たちのことを見に来てくれた方も、たまたまフラッと遊びに来てくれた方もね、なんかちょっとお酒とかドリンクとかご飯片手にね、このライブを何か皆さんの花火大会を彩れればいいなと思っておりますので、ぜひ聴いていってください。準備いいですか？OK、それでは皆さん気軽に自分のペースで楽しんでいってください。そんな曲です。平井大さんでスロー&イージー。うわ。口癖と掘るサンシャイン、浜辺に忘れてきたスマイル、広いやつ目に行こう、のんびり行こう。はいのでも焦りすぎなんじゃないの、代わりに渡してごらんよ、答えはいつだって近くにあるよ。ただ書いてたら愛すべき人や風景に気づけないから。一人じゃないでしょう、一緒に行こうよ。どうでも考えすぎなんじゃないの、大切なものは意外ともっと簡単で感じることさ。普通じゃないから愛すべき人や風景にもう海を委ねて